こんにちは。今からこの4つの焚き火を隕石みたいに投げるよ。1発目。いいね。2発目いくよ。あ、熱い熱い熱いよ。3発目いくぞい。よく見れなかったけどまあいっか。ラスト。投げ方は良くないけどとにかくいいね。4つ焚き火隕石はどうだったかな。よかったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントしてね。バイバイ。